この放送はフィリップモリスの提供でお送りします。CMです。今日はね、品川プリンスホテルの中にあります高輪テニスセンターに来てるわけなんですけども、僕にね、なんか挑戦したいという外国のね青年が来てるそうなんですけどもね。そうらしいですね。そう、うん、デビスカップに出場して渡辺さんに挑戦したい、もうねすでに中で待ってるんですよ。そう、ずるずるしいやつですね。敵はすごいですね。そうですね。ただね、最近京子ちゃんね、はい、もうあんまりねやってないんでね、腕がね鈍ってるから、ちょっとマッサージしてくんないとね。針でも打たないとダメですよ。それじゃあ早速行ってみましょうか。行ってみましょう、はい、中です。どうぞ。ここですね。京子ちゃん、はい、あの青年関連の僕に挑戦したいっていうの。そうですね。なかなかね、なんか精悍な感じですね。そうですね。なんかラケットも昔のラケット使ってらっしゃいますね。随分、そうね、ノーマルラケットね、こういう、ね、とは違います。違いますね、ちょっとね。しかしトップスピンでね、いいショット打つね。そうですか。じゃあ挑戦を。彼も気合が入ってますね。気合入ってるね。トワークはいいね。すごいですね。私なんかあんなにちょこちょこ。ハロー。君かね、僕にチャレンジしたい青年は。ハロー、ハロー。ハロー、ハロー。ナイスティー。ナイスティー。うまそうだね、君はね。ハロー、ハロー。ナイスティー。で、ミス・キョウコ。キョウコ・高橋。ナイスティー。というわけでですね、このハンサムな青年がイサオ氏と一戦交えることになったんです。So you're ready to play? OK。OK、very good。ちょっとこうやっつけてあるから見てくれ。じゃあ、いよいよ試合開始ですね。はい、レイ。あ、いや、そうだな。グッドサーブ。おかしいな。グッなかなかボールがね、すごいボール、もうちょっと手加減しろよ、手加減。よし。参ったな。参りました。早いな、これ。いや、前ででもダメだな、これ作戦を考えて。よし、どこで行こう。ちょっと足が遅いようだな。足をちょっと鍛えてほしいな。はい、いや、グッチカップ、スティールグーね。お疲れ様です。どうですか。え、なんか予想と違って。やっぱりね、深いし、はい、もうこっちは目いっぱいやってね、それでチャンス噛んでも、その一歩がね、やっぱりコントロールがいいもんだから、はい、足が一歩いかないよね。でも、田辺さんもいいとこ決めてましたけど。いやー、いいとこ一歩なかったね。足が遅いなんて言っちゃってね。言っちゃいましたね、なんか。でもなかなかコートカバリングがね、はい、いい、これやっぱりね、トーナメントこれ出てもね、まだ勝てると思うよ、これは、これからまたね、いけますよ。もう一回練習してね、僕のところに少し練習しに来て、トレーニングしてね、またね、やってほしい。はい、最初にね、テニスファンの人にお詫びをしなきゃいけないんですけどね、すいません、100人のうちにね、100人聞いたらこの方はもう100人知ってるというね、有名なビョンル・
ボルグさんですね、まあ、この方はねウィンブルドン5連覇とかね数々のね先生を残してね若くしてまあ引退してしまったわけですけども、なんといってもねその名はもう日本のテニスファンの間ではまだに有名です。そうですね。 To you, what is the joy of playing tennis? The joy to play tennis?、Yes. I think tennis is always been for me very exciting and、fascinating game. I mean, I think I gave tennis a lot and tennis gave me a lot. And、for me to exercise regularly,、mm-hmm. I like very much. And、I love to win. I hate、uh-huh. to lose. And、I'm always going to be involved with tennis.、Mm-hmm. And now I've been playing tennis every day、mm-hmm. since beginning of January because I play some exhibition. Then what is the hard part?The hard part, I think, is too that you have to make a lot of sacrifices.、you have to work very hard. You have、mm. to、put all your effort、into the game.、you have to travel.、you have to be outside your own country for,、mm. for many, many months every year. But、I enjoy that. I love tennis and、I never regret that、I retired from professional tennis. I didn't、yes. retire from tennis, but from professional tennis. So I think that's the hard、thing about tennis. Your strong legs and、perseverance helped you to get to the ball.、Mm-hmm. And you hit high, steady ball with the top spin.、Yeah. And endured until your...opponent made a mistake. Right. Well, and rude people say that that kind of tennis is monotonous repetition. Mm. And did you ever feel frustrated with that kind of tennis? Like especially when you lost the game? Well, not really. The way I was playing was true. I was playing with a lot of top spin, but various tennis. I played a lot in the back court, but.I think the strong thing about me was that I could play on all kinds of surfaces. It doesn't really matter if it was slow surface or fast surface or grass. I was very consistent when I was playing. And plus, it didn't really matter、what kind of style I was playing against.、Mm-hmm. Because if I feel confident with my own game, I could play any kind of player or opponent I was playing. But、I played with a lot of topspin. I played a little bit different game. And,、But I think the strong part of my game was that I have very good ground strokes, like returning serve or putting a lot of pressure from the back court to the other players. And good passing shots. And、so I think I didn't have any weaknesses in my game. 僕はね、まあ、今プレーを、ね、ボルグとやったわけだけども、ボルグさんね、すごいスピードなのね。ですからそれでまあ2時間もね毎日神社と練習してるってことで見た感じもうねもう現役選手以上にねなんかフィットしてるんだけどまた試合にねこう復活する気持ちはないのかって Well, no, I'm not going to come back to tennis, not to professional tennis. I still be involved with tennis. And、I feel very fit, I'm in very good shape. And I've been playing tennis since beginning of January, every day for 2 hours.And I've been running too for like 30 kilometers every week. So I'm physically and I'm in very, very good shape. And even during the practice, I've been playing very good tennis. So still I play very good tennis. But the thing is that I don't really know if I'm consistent or not because that's the problem. But still, today I can play the same kind of tennis as I did 5-6 years ago when I was playing professional tennis.But the difference is consistency, because I don't play that much. いやなかなか強い青年でしたねという感じなんですけどもね。かつての王者ビヨンボルグ対渡辺勲の対決、はい。試合結果の方はどうだったんですか。いやもう完敗でございます。そうですか。完敗しました。そんなことなかったですよ。まあなんかこの対戦の後渡辺さん2日間寝込んでしまったと聞いたんですけど、それほどすごかったんですか。やっぱりねなんて言ったらスーパースターでしょ。はい。それにできたっていうのはあんなまあちょっとふざけてなんなこと言っちゃったんで、失礼なことしちゃったんでね、やっぱりプレッシャーかかりましたね。ああそうですか。まあボルグの腕はまだまだやれると、まだまだできますね。いらっしゃいましたけどね。まだやっぱりただ一つだけでやっぱり集中力にちょっと欠けるところがね、やっぱりこう、それが時々凡密につながるっていうのがありますね。まあインタビューでも言ってましたもんね。うん、
京子さんどうですか、会ってみて。私も、ね、本当に緊張したんですけれどもね、でも私もしっかりねフィラの靴を履いて頑張って行ったんですけど、なんか新しい自分のメーカーを出すって、うん、そうなんですよね、アパレル部門でね、なんかモルグウェア出すらしいんですけど、ね、これからはそちらの方でも活躍するらしいんですけども、そうですね、まあやっぱり芝ウィンブルドンであれだけ勝ったってのはすごいことですよね。すごいですよね。でも彼なんかよく見るとミッキーロック似てないですか。ちょっと似てますよ ね。まあそのさあそのボルグとですね、はい、渡辺功さんではなくてマッケンローとの夢の対決です。 CM の後に。ここまではフィリップモリスの提供でお送りしました。ブランデー&ウォーター、男と女の水割りです。サントリーブランデー VSOP 2870円。私の部屋にコスモデミが入った。おかげで勉強がはかどるはかどる。三菱エアコン切り紙ね。離れて暮らすのかと彼が泣いた。今朝まで迷ってた。時速220キロで明日が始まる。ファイト JR 東海。結末までに5杯半映像&ウイスキーサントリー角瓶1980円。スリリングにスリムなエピックメンソール新発売。この喉越し、この飲み応えが生ビールだ。札幌の生、札幌ドラフト。さて特集その2、夢の対決、ボルグ対マッケンロー、日本で再現されました、うん、いやウィンブルドンの本当の、ね、死闘を思い出しますね。そうですね、うん、ボルグは1976年以来ウィンブルドン4連勝と、はい、で80年にマッケンローが挑戦したんですが、ものすごい死闘の結果、ボルグが勝ってボルグは5連勝になったんですね。そうですね。しかし1981年ついにマッケンローがボルグを破って新しいヒーローになりました、はい、この80年と81年というのは名勝負と言われてますよね。そうですよね、本当に懐かしいですよね。あの頃 のなんてそれテニスギャルがですね、ボルグファンがですね、もう本当に幼稚園に行く子供をね、もう持ってるというのは時代になりましたからね。そうですね、でもこう70年代から80年代を駆け抜けたね、このテニス界のヒーロー2人がまたこう夢の対決。そうなんです。楽しみ。そのボルグなんですがね、これで最後のエキシビションマッチにすると言っているんですよね。ということで貴重な2人の対戦、ボルグ対マッケンローを早速ご覧ください。はい、夢の対決、ビヨンボルグ対ジョン・マッケンロー。1980年の感動のウィンブルドン決勝の再現なるか楽しみです。ウィンブルドン5年連続優勝という大記録を作ったビヨンボルグ。しかし1981年、そのウィンブルドン決勝でマッケンローに6連覇を阻止されまして、トップスピンオンリーのボルグ伝説が終わったと言われてますね。そうですね、僕はねマッケンローがね5連覇するっていうのは信じられないんですけども、はい、このボルグがね芝のコートね、芝っていうのは本当にボルグ変化するわけですよ、はい、その上でね5連覇っていうのはね、ちょっとテニス界でも本当ねミステリアスなね、そうですね、伝説の男って言われても本当過言じゃないと思うんですよね、はい。1983年26歳の若さでトーナメントプレイヤーとしては引退しました。現在32歳、一本のマッケンローは現在30歳。ここ数年あまり優勝できなかったんですが、今年は早くも2勝しています。第1セットの第1ゲーム、ボルグのサーブ。まあ、ボルグのテニスというのはトップスピン、はい、主体でグランドストロークプレイヤーということなんですが、はい、やはり要するに軟式に近いねグリップ、ウエスタングリップなんですよね、はい、今最近はちょっと薄くなってきましたけども、はい、でもそれでねやはり世界を制したっていうのはやっぱり
すごいと思うんですよね。近代テニスというのはね、やっぱりサーブ&ボレー、そしてグランドストローク。前出ました ね、ボレー。逆ついたですね。決まりました。この辺も変わってきたんですかね、ボレル。そうですね、まあ、今日はちょっとリラックスしてる部分があるんでね、はい、このマッケンローのほらいたずらっ子的な、なんかやりそうな顔つきですよね。はい、まず最初のポイントはボルグ。なんか奥間さん、このボルグって横顔はちょっとミッキーローク似てませんか。そうですね、言われてみれば正面から見るとちょっと違うんですけどね、横顔は似てますね。まあ、ボルグは16歳で出杯のメンバーになりまして、19歳で全仏を制しています。まあ、ちょうどボルグがね、日本に初めて来日した時に、はい、WCT トーナメントだったんですけども、はい、その時僕はもう一回勝つとボルグに当たるはずだったんですけどもね。じゃあやりたかったでしょ。いや、あんまやりたくなかったですね。あ、そうですか。新人というのは、ね、容赦なく来るからね、やっぱりね、我々おじさんとしてはあんまやりたくなかったですね。そうですか、はい、マッケンローがネットにかけました。まあ、ボルグその頃はスウェーデンの若獅子と呼ばれてましてね、ヤングライオンって言われてたんですよね。やっぱりそのほら風貌を見ててもそういう風にね、伺える。まだ未だに残ってますね。これマッケンロー見てください。珍しいですよね、こういうマッケンローのほら、もうボルグも笑ってますよ。はい、なんか先進にもう少し前出てこいといった感じですね。そうそう、本当に出てきちゃってこう邪魔ですよ、あんなとこまで出てきちゃったらね。ボルグいいサーブが入りました。ボルグこうやって見てますとね、やっぱりフォームとかサーブのフォーム、現役のね、はい、と全然変わりませんよね。深いボールです。追いついたがネットを越えません。今のショットはいいですね、はい、もう本当に往年のボルグのね、スーパーショットですよね、はい、滑り出し無難にボルグがサーブをキープしました。まあ、2人ともかなりリラックスしてやってるようですね。そうですね、ボルグは試合中こういう笑い顔っていうのはほとんどね、現役時代見せなかったんですよね、まあ、この2人の1980年のウィンブルドンの決勝というのは、はい、まあ、日本でもね、ご覧になった方多いと思うんですがね。そうですね、夜を徹してね、テニスファンはね、見たもんですよね、はい、午前3時までの放送で視聴率が 7.7% ということだったそうですからね。大熊さん、そういうことをよく覚えてますね。まあ、日本のテニスブームのきっかけになったと言っても過言じゃないでしょうね。そうですね、やっぱりね、この両者のね、面白さっていうのはね、はい、マッケンローってのはサーブ&ボレーなんですよね、すごくリスキーなテニスで、ボルグは本当に堅実なテニスね、はい、その辺のね、要するにコントラストがね、すごく見てて面白い。第1セットの第2ゲームです。今みたいなショットっていうのは現役時代のね、ボルグは絶対ミスしなかったですね。ああ、そうですか、うん、あの辺がやはりね、トーナメントから遠ざかってることでしょうね。ああ、集中力が違うということなんでしょうかね。どうなんですかね、ともかくああいうミスはほとんどしませんでしたからね。またマッケンローふざけてますが、ああ、いいサーブです、ね、センターに決まりました。まあ、マッケンローはもっと拍手しろってね、レースやってるんですけども、マッケンローは今 ATP の、ね、ランキング6位にカムバックしたわけですけども、そうですね、このサーブを見てますとね、またね、トップにね、返り咲く兆しは十分ありますね、これ。逆クロス、いいショットですね、あれはね、トップスピンのね、マッケンロー取れませんでした。30-15 です。今のマッケンローは予知したわけですね、あそこに逆クロスで来るなって、それでも返せないってところはやっぱり、ね、ボルグのね、破壊力がありますよね、ショットにね、はい、まあ、ボルグの場合構えるとね、どっち打つか大体分かるような感じなんですね、うん、そうですね、サーブ&ボレー、追いついた、しかしアウト。
今のボレーは際どかったですね。オンザラインでしたね。本当やっぱりボルグのこう顔を見てますとバイキングのね子孫っていう感じがしますよね。はい、いいサーブが入りました。いい勝負ですね。第2ゲームはマッケンローがキープしました。まずはキープキープでゲームカウント1ドールです。まあ、マッケンローここ4年グランドスラム大会でのタイトルがないんですがね、はい、まあ、このテニスを見てると今年は大丈夫かなという、今年はかなりチャンスありますね。今のいいサーブでしたよね。はい、第1セットの第3ゲーム、まず最初のポイントボルグサービスエースです。まあ、4年間グランドスラム大会にね縁がなかったマッケンローなんですけども、はい、一番近いのはウィンブルトンに照準を僕は合わせてると思うんですよね。あ、そうですか。いい打ち合いですがミスショット。トップスピンをかけそうになってフレームにボールが当たって、ね、会場にボールが飛んでしまいましたね。はい、ボルグの場合未だにまだ小さいラケットを使ってるんですね。もうこれはお蔵入りみたいなラケットで、ね、もうほとんどね、生産してないわけですよね。はい、深いところ入りました。際どかったですね。はい、普通マッケンローだったらああいう際どだったら文句をつけるんですけども、ボルグの場合は絶対ね、あの際どいそういうのはチェアンパイにはね、あの文句つけませんよね。はい、今のはいいサーブでしたね。いいサーブが入りました。センターサーティーオールになっています。これもいいサーブだ。続けざまですね。今日はあのコースがすごくねいいですね。そうですね、センターを狙うところが、彼はあの もう少しあのなんですか、あのコーナーだったマッケンローのねバックハンドのところにエースをいつも取るの多いんですけども、今日はセンターが多いですね。ボルグは自分のポイントすべてサービスエース。こういうミスがちょっとね現役時代はなかったミスですね。本人も納得しないような顔してますけどね。はい、デュースになりました。これもいいサーブですね。逆クロス、ちょっと大きいですね。はい、第1セット初めてのブレイクポイントになりましたマッケンロー。今度は右を狙いましたね。そうですね、マッケンローリターンアウト、再びデュース。参ったってな顔してますね。はい、かけましたね。クロスのバックネットです。マッケンロー再びブレイクポイント。やっぱりさっきから話しているトーナメントから遠ざかるとああいう辺のいわゆるボルグにしてはボンミスですよね。はい、ボンミスが時々こう出ますね。前出ましたマッケンロー、パスはアウトです。初めてのブレイクになりました。第3ゲームマッケンローが2回のデュースの末ブレイクしました。ゲームカウント 2-1 マッケンローリードです。ボルグのプレースタイル自体はそれほど変わってないように見えるんですがね。そうですね、まだまだね、あれですよ、逆クロスのフォアとかのサービスエース見てみるとね、はい、このまま引き下がりませんよ。そうですね、まあ、第1セットはこの後マッケンローがもう一つボルグのサーブをブレイクしました。結局 6-2、6-2 でマッケンローが第1セットを取っています。90年のうまさです。サントリーウイスキークレスト12年新発売。
かつて味のいいデータールタバコはあっただろうか。今データールの常識を打ち破ったバンテージ、データールグレートテイスト、独自のエアロダイナミックフィルター採用。これが美味しいデータール、バンテージ新発売。Think Vantage。ネオビ。明るい大画面、ネオビジョン42。日立のAV。この世のイブはクセモノです。カメリアダイヤモンド。銀座ジュエリー巻ナビオ阪急3階。気持ちのいいビールです。サントリー生ビール。試合は第2セットに入りました。第1セットは 6-2 でマッケンローが取りまして、そのマッケンローちょっとおどけてますね。こういうのってのはやっぱりね、あの親友のねボルグと試合だから、はい、こういうことができるんですよね。第2セットの第1ゲーム、ボルグのサーブで始まっています。サーブ&ボレーを見せました。ボルグ珍しいですね。珍しいですね。時々なんですよね、本当に忘れた頃やってくるって感じのね。まあ、それだけにまた効果があるっていうことがあるかもしれませんが、サーブがいいですね。サーティーラブです。今度はセンター、マッケンロー返せません。あのコースがね、本当第1セットからね、やっぱり本当にいいあのサービスを決めてますよね。はい、マッケンロー前へ出ようとしましたが、うん、ダブルフォルトです。やはり思い切って打つんでね、ああいったダブルフォルトが出てくるわけですね。これもいいサーブ決まりました。第2セットの第1ゲームはボルグのサーブが冴えました。サービスキープです。まあ、先ほどボルグのプレースタイル自体はそれほど変わってないということなんですが、うん、まあ、ここでもサーブ&ボレー見せました。そうですね。で、時々バックスライス打ちますね。そうですね、ええ、やっぱりあの現役時代というのはほとんどトップスピンで、ね、あの打ってたんですけども、ええ、やはりだんだん体力的なこともありますしね、ええ、追い込まれた時にはスライスを使った方が本当に有利なんですよね。マッケンローもちょっと表情が険しいですか。だんだん面白くなってきましたよ。はい、第2セットの第2ゲームに入ります。ダブルフォルトです。珍しいですね。まあ、ゲームの中でね、この第2セットのこの辺の序盤っていうのは結構ね、はい、苦しいんですよね。あのマラソンでもほら、あの途中でなんて山が来ますよね、はい、第2セットのこの辺っていうのは、ね、両者勝ってる、例えばワンセットアップしてる選手でも、はい、あの結構なんかあの苦しさっていうか、なんとなくこう行き詰まるような、ね、苦しさっていうのは来るんですね、山。ああ、そうですね。しかしマッケンローそれを跳ね抜けるような素晴らしいサーブが決まりました。際どかったですね。はい、お互いにセンターのサービスですが多いですね、今日はね。まあ、マッケンローの場合はサウスポー、そしてボルグが、普通の右利きなんですが、はい、マッケンローには有利だと思うんですがね。やっぱりあの左利きっていうのは絶対数が少ないもんでね、はい、例えばあのロッド・レイバーグランドスラム2度できたっていうのも左利きだって本人が言ってますからね、はい、このスライスはアウトです。
ああやって片手で打つのも珍しいんですよね。ええ、現役時代はほとんどああやってあの片手で打ちませんでしたからね。しかしボルグって面白いのはあの試合の近くになるとヒゲをね剃らないんですよ。演技を担いでるんですか。そうそう、あの武将ヒゲを生やして、あ、これはいいですね。いいリターンです。この前 の, あのポイントでサービスエースを取られてるのもう読んでましたよね。ここでセンターまた来るなっていう感じで、はい、それをうまくねあの すごく面を作って逆クロス持ってきましたよね。準クロスですね、はい、マッケンローサーブ&ボレーを見せましたがサーブがフォルトです。マッケンローの靴を見てみるとジョギングシューズ履いてるんですよねこの人はね。そうですね、うん、引っ掛けました。これ追いついた。逆です。今マッケンローは左だと読んだんですか。ね、読んだんですよね。ですからすぐそばを通ったんですけども、うん、まあ手を出しましたけどね、ラケットにボールが当たりませんでしたよね。はい、デュースになりました。ボルグが追いつきました。これがいいですね。バックのクロスがいいですね、先ほどからなんか払うような感じのバックのねパスショットでしたよね、はい、ボルグ初めてのブレークポイントです。サーブがいい。マッケンローはこのサーブがあるからそうなんですよね、安心できます ね見ててもね。このサーブがあるから今年ねやっぱりトップに返されるチャンスがね、はい、ありますよね。ちょうどあのティーターモニルと恋に落ちた時に、はい、あのやっぱりサーブがね全然ダメだったんですよね。そうですね、はい、前出ましたマッケンロー、うまく返しました。またまたボルグブレークポイント。第一セットは笑顔が2人ともこぼれてたんですが、そうですね、このあたりちょっと険しいですね、表情。2人ともやっぱりこの辺からあのなんていうんですか、汗が出てきて体がすごく動くようになってきたんでね、はい、真剣にあのやっぱりプレーに取り組んでますよね。これも素晴らしい、いいリターンです。ボルグがこの試合初めてブレイクしました。ゲームカウント2ラブ。このセットボルグいけそうですか、ね、そうですね、ええ、まあ、順当にいけばこれサーブキープして 3-0 ね、はい、になりますからね、ええ、ただマッケンローがどういうリターンをするかが楽しみですね。リターンをネットにかけましたマッケンロー。第2セットの第3ゲーム、まず最初のポイントはボルグ。これはすごい。今度はセンターじゃなくて右へ持っていきました、ね、ーサービスエースが2本続きましたボルグ、まあ、ボルグが5連覇した時あのサーブが本当よく入ってましたよね。うまく足元処理しました。あ、今のはねハーフボレーですね、上がりっぱなを叩きましてコースが良かったですね。そうですね、あの辺がやはりあのボルグの手首の強さというかね柔軟性がありますよね。はい、40ラブになっています。逆クロス、なんとか取りましたマッケンロー。あー、これも逆、最後はうまく逆をつきましたボルグ。第2セットの第3ゲーム、ラグゲームでボルグがキープしました。ゲームカウント3ラブです。ボルグのいいところが出てきましたね。そうですね、まあ、第1セットはマッケンロー の良さがねあの目立ちましたけどね、はい、第2セットは本当にボルグの往年の良さがね随所に出てますよね、はい、表情も変わりましたね、そうですね、マッケンロー、ね、さっきまでねあのニヤニヤしてたんですけどこのベストを脱ぎますよね。この会場かなり暑かったんですか。暑かったですね。ベストを脱いでベストを尽くすって感じ。あ、夏木陽介さんが出てますけどね、たまたま空港でね、はい、お会いしてね、テニス彼すごい好きなんですよ、ええ、でパリダカの前にはねいつもねあの
サーブの練習ばっかりしてね、パリ高のね、レースに臨むんですよね。どうしてですか？いや、なんかね、それがね、ハンドルさばきが良くなるって言うんですよ、ね。ああ、そうですか。わけわかんないこと言うんですけどね、あの方は。さあ、第2セットの第8ゲームに試合は進んでいます。まあ、この後、お互いにサーブをキープし合いまして、ゲームカウント 5-2 で迎えた第8ゲーム。マッケンローのサーブなんですが、まず最初のポイント、マッケンローが取りました。結構汗をかいてますよね。そうですね。うん、マッケンローはよく水飲むんですよね。よく飲みますね。はい。ボルグは昔はそれほど水飲まなかったんですよね。飲まなかったですよね。この試合は飲んでますね。足元に来たボール、アウトです。マッケンロー。マッケンローの背中にマークがついてるんですけど、まるでほら、紋付きにこうついてるほら日本の家紋みたいな感じですね、これ。あれは何なんですか？あれは日本のそういう着物からヒントを得たんじゃないでしょうかね。そうですか。マッケンローのいいサーブが入りました。 30-15 です。これもいいサーブ。これがうまいですね。はい、あの辺がね、マッケンロータッチと言いましてね、足元に来たボールなんで難しいんですよね。そうなんですよ。それをね、何気なくやるところがミスターマッケンロー。はい。これも足元。うん、まあ、今マッケンローのタッチの話をしたんですけども、はい、ほら野球でいうとバッティングというのはもう持って生まれたセンスって言われますよね。そうですね。ピッチングは努力でもいろいろできる、マッケンローもそれに似たところがあるんですよね。はあ、やっぱりあのタッチは他の人にはできませんか？できないですね。天性のもんですね。はい。ボルグが追い上げます。 40-30。 ボルグネットにかけました。第2セットの第8ゲームはマッケンローがキープしました。ゲームカウント 5-3 です。ちょっとおどけてますね。そうですね。まあ、一つブレイクされているマッケンローなんで、次のゲームをブレイクしないとこのセットを落としてしまうことになりますね。試合としてやっぱりね、これはボルグを取ってほしいですよね。これもいいサーブ。サーブ、サーブ&ボレー決まりました。勢い余って、客席に入っちゃいました ね、 ですね。出てこないですよ。なんか何始めるんですか？なんか傘かなんかをいじってますよね。室内ですから雨は降りませんがね。なんかちょっと来いって揉んでやるって言ってますね。変なおじさんですね。変なおじさんですよ。大丈夫かな、肩の調子。そんな知らないおじさんにもらって。もうこういうところはね、普通の試合だと見られませんよね。見られないですよ、もう。第2セットの第9ゲーム、15ラブ。ジミー・コナーズはね、こういったようなことをしょっちゅう見せたんですけども、はい、マッケンローの場合、やっぱりコート上であんまりそうふざけるってことを本人が納得しないって部分があるんでね。不真面目に試合をやるっていうのは良くないと思ってるんですね。ショーじゃないって思ってるわけですよ。本当にもうね、命がけに近いぐらいの勝負をしてるっていう感じでいつもやってますからね。センターにいいサーブが決まりました、ボルグ。これでセットポイントです。入っていましたか？際どかったですね。ドロップショット、ドロップショット決まりました。ボルグ第2セットを取りました。第2セット 6-3 ボルグが取りました。まあ、1980年のあの試合の再現ではないですが、面白くなってきましたね。そうですね。ボルグもニヤッとしてますよね。マッケンローがなんかまた言ってますからね。はい、ゲームはファイナルセット第3セットにもつれ込みました。90円とこのうちは昭和の時代から決まってるって言いたいんやろ。うん、僕は551のアイスキャンデー。90年のうまさです。サントリーウイスキークレスト12年、新発売。ポチも衣も驚きのあまり口が開いたまんま。
オケラバカに世界のワンワンスペシャル東条コランド。はい、高野豆腐、美味しくて体にいいのよ。毎日こんなの食べてんのか。贅沢だな。あ、朝日豆腐。たまにはゆっくりと一人ぼっちをお楽しみください。今日からうちはオールドです。サントリーオールド、今特製グラス差し上げます。歯槽膿漏は早めに治しましょう。大阪日本橋の谷口歯科クリニック、電話 06-643-1184、 虫さんいいはよにご相談ください。夢の対決、ボルグ対マッケンローファイナルセットに入っています。お互いに一歩も譲らず第3ゲームまでサービスキープできています。ゲームカウント 2-1、 マッケンローリードで迎えた第4ゲームからご覧いただきます。ボルグのサーブ、リターンウォッチしました。しかしボルグってすごくおしゃれでしょ。このウェア見てもね、はい、そうですね、うん、こういう黒いウェアっていうのは正式の試合ではあまり見ませんね。そうですね、やっぱりテニスというのはいつも白が貴重だっていう歴史がありますんでね、はい、ボルグの場合は黒人さんだからやっぱりね、はい、黒を着てると、はい、マッケンロー前出ました、取ったロブです。これおっと、股の下から返しました。続いています、マッケンの手を今のボルグが手を伸ばしましたが取れませんでした。いやー、はい、ね、すーごい、もうこれ見てください。この股の間が股間から打つんですよ。よく返りますね。手首が柔らかいんですよね。このボレーをまた、マッケンローが取るんですね、マッケンローがポイントを取りました。スーパーショットでしたね。15オールです。深いところ入っています。やっぱり見せますね、この2人は。はい、あー痛い。こういうところでダブルフォルトが出るっていうのもやはり、やっぱり試合から遠ざかってるってことも言えるでしょうね。はい、まあ、本人も試合を離れているせいもあるんでしょうけど、集中力が最近ね、ちょっとないなんていう話もしてましたからね。それとやっぱりマッケンローは現役でバリバリでしょう。やっぱりそういったプレッシャーもやっぱりありますよね。いいところに狙わなくちゃというのがあるんでしょうね。レッドでしたね。はい、レッドです。追いついたマッケンロー、浅くなりました。ボルグが前へ出ます。これも返した。あ、最後はイージーボールです。まずは一つブレークポイント逃れましたボルグです。しかしまだ一つブレークポイント残っています。いいサーブ返しました。マッケンロー追いついた。ウォッチアウトです。ちょっとマッケンローのパス、体が流れてしまいましたね。はい、15-40とリードされたボルグですが追いついています。デュースです。ちょっとファーストサーブの入りが悪くなりましたね。そうですね、第2セットはビシビシ決まってましたからね。そうなんですよね。このリターン返った。いやー、今はね、我々よくポール回しってね、はい、ポールの外からこうね、相手のコートに入れる、はい、今のは本当にね、そんな感じでしたね。あー、イーサン、ボルグもやりますよね。はい、またブレークポイントを逃れましたボルグ。これもイーサン、
ックのクロス、これはちょっと浅かった。あ、しかしリターンアウトです、ネットです。マッケンロー、ちょっと今のはマッケンロータイミングが早すぎて前でボールを取りすぎたんでね、はい、ネットしてしまいましたね。スライスですね。ああ、よくキープしましたね。はい、2回デュースがあったんですが、なんとかサーブをキープしましたボルグ。第3セット、どちらが先にブレイクするかということになってきましたね。そうですね、2オールです。第3セット第5ゲーム、マッケンローのサーブ。サーブですね。あれがね、落ちてから滑ってくるもんでね、はい、ボルグなかなかタイミング合わないわけですね、はい、マッケンローの前全身でサーブを打ちますからね、はい、独特な構えからね、こうやってね反ってから、これはアウトです。まあ、現役で一番調子いい時はあそこからね、あのコーナーにパスをねよく放ったもんですよね。はい、今度はセンターですがフォルト。第3セット、はい、今のもちょっとボルグリターン食い込まれてましたよね。はい、第3セットの第5ゲームは一方的にマッケンローがリードしています。40ラブ。いいサーブですね。深く入りました。第3セットの第5ゲームはマッケンローがラブゲームで取りました。ゲームカウント 3-2 です。まあ、このマッケンローもですね、はい、87年に2度目の長期休暇取りまして、その時に引退説が出ましたよね。そうですね。でもテニス選手っていうのは本当1年中プレーをしなきゃいけないから、はい、そういうようなね、インターバルみたいなね、はい、そういうものって必要だと思うんですよね。まあ、ただこのマッケンローの頭の中にはこの早すぎる引退をしたボルグ、そして体力を燃焼し続けるコナーズ、うん、どっちを取ろうかっていうことがあったんじゃないでしょうかね。そういう試行錯誤があったでしょうね。はい、まあ、マッケンローは結局コナーズのようにね、プレーを続けることになったんですが、やっぱりね、マッケンローみたいな選手っての早く引退してほしくないですよね。そうですね、うん、パスは入りませんボルグ。第3セットの第6ゲーム、今のフォアハンドのアプローチショットなんですけども、はい、うまくライジング上がりっぱなのボールをね、スライスをかけてね、はい、うまく出てきたんで、ボルグとしてあんまりうまくパッシングできなかったんですよね。まあ、わずかにラインを割りましたね。まあ、マッケンローのテニスってね、大久保さんがこう見ててこう感じると思うんだけど、はい、何気なくボールを打つでしょう。そうですね。ボルグなんか構えてね、よってこっから スーパーシャットがいくぞって感じで打つんだけど、はい、マッケンローの場合はもうボールが来たからね、こうプッて返すって感じでね、こういうの見てもねバドミントンのような感じもしないでもないんですけどね、本当に面だけ作ってるという感じなんですよね。深いところアウトです。いいサーブ。スライス超えました。さて、あれ、ロブですね。入りました。返しましたボルグ。コードボール、いい打ち合いになっています。この辺がね、うん、今ほらマッケンローがちょっと指さしましたけど、ベースラインその前がアウトだったんですよね。あ、その前が、はい、こういう時はトーナメント中のマッケンローだったら激怒するんですけどね、やっぱりね、ボルグ、先輩のボルグとやってるっていうね、はい、敬意をね表してるわけですね。マッケンローブレイクポイントです。
この第3セット先にマッケンローがブレイクしました。ゲームカウント 4-2 です。リードしたマッケンロー、ちょっと余裕ですか？なんかね、こうにボールが来ると危ないよと言ってるんでしょうかね、何やってるか分かんないですね。彼の頭の中何考えてるか分かりませんね、一般常識人としてはね。あ、天才ですからね。第3セットの第7ゲーム、マッケンローのサーブ、いいサーブが入りました。まあ、彼今サーブをやる前に何か音がしましたよね。あそこでね、やっぱりいろいろ組み立てをしてるわけですね、ええ、この時になんか声が出たりカメラの音がするとね、サーブやめちゃうんですよね、ええ、怒りますよね、カメラがあのシャッターの切る音とか聞こえますよね。そうなんですよね、ええ、文句言いに行きますからね、逆です。取りました、マッケンロー、ロブです、入っています。これはイージーボール、ゴルグが決めました。いいタイミングで ロブを上げましたよね、はい。まあ、ボルグとしてはすぐブレイクバックしたいところですからね。そうですね、なんとか踏ん張ってほしいんですが、わずかにセンターね、はい、ありましたね、はい、あのショートパンツをこうたくし上げる格好もなんか本当に小さい頃の子供みたいな感じですよね。そうですね。しかしマッケンローももう2児の父親になりました。今の決めてほしかったんですが、そうですね、ちょっと納得いかないっていう感じですよね、はい。これで 40-15 ですか？はい、そうです、 40-15。 やんちゃ坊主という感じですね。そうですね、このショットもミスショットですね。わずかにラインを割りましたね、はい。マッケンローが第7ゲームサーブをキープしました。ゲームカウント 5-2 となりました。まあ、ボルグインタビューでも集中力がなくなってきたんだという話をしてましたけども、この辺からちょっと、そうですね、あの、セカンドセットの辺でわーっともう何ですかね、充実してきて、はい、ちょっとこう中だるみというような感じの試合内容ですね。そうですね。ただやっぱりマッケンローが随所にね、やっぱりこう相手のボルグのいいとこ出さないようにね、ええ、うまくボールコントロールしてますよね、はい。第3セットの第8ゲーム、ボルグのサーブです。もしこのボルグのサーブをマッケンローがブレイクしますと、マッケンローが勝ちます。まあ、表情を見てるとね、まだまだという感じがしますけどね。しますね。あ、今のはちょっとやはりあの、なんていうんですかね、マッケンローの打ったボールの落ちてからのね、こう滑ってくるんで、それにタイミング合わなかったって感じでしたね。はい。まあ、結構ボルの場合あの懐が深いんですけども、ええ、今なんかちょっとボルらしくないミスですね。そんな感じでしたね。あ、今のショットもミスショットです。そうですね、トップスピンかかりませんでした。大熊さんが打った場合ミスショットじゃないんですけども、やっぱりこの辺の選手になるとあれはミスショットって言いますよね。当然だと思いますなんか笑ってますね。 15-30 とリードされているボルグです。いいところにサーブが入りました。いや、深いグランドストロークの打ち合いです。ああ、
ベースラインを割りました。マッケンローダブルマッチポイントになりました。まあでもまだ自分のボルグのサーブですからね。はい、第2セットのような素晴らしいサービスエースを期待したいところ。マッケンローがなんかふざけるんでちょっと今仕切り直しですね。はい、フォールトですか。セカンドサーブになります。ああ、逆クロスをネットにかけました。マッケンローがこの試合ボルグを下しました。第1セット6-2、そして第2セット3-6、第3セットが6-2、マッケンローがボルグを下しました。まあ、プレイヤーとしてコートに立つのはこの日が最後だったというボルグ、負けてしまいましたが、プレイヤーを辞めるのはちょっと残念な気がしますね。そうですね、久しぶりに往年の、ね、ライバル同士がね、本当にプレーできて嬉しいっていうボルグの本当の本音がね、見えた試合でしたよね。そうですね、インタビューでもいい思い出になった、黄金時代をふっと思い出したよと話していたんですが、渡辺さんは黄金時代思い出されました？思い出しましたね。それでやっぱりこの2人がね、まあ、これが最後の対決っていうのは本当にこう見ててね、はい、一抹の寂しさをね感じましたね。そうですか。まあこの後ボルグはジュニアを育成する計画があるそうなんです。そうですね、はい、頑張ってほしいですね。早くボルグ2世を作ってほしいですね。はい、この夢の対決、第1セット6-2、第2セット3-6、そして第3セット6-2、マッケンローがボルグを下しました。広島サンプラザホールでの試合でした。はい、ボルグ、マッケンローともに天才と言われるんですが、1981年ボルグが敗れたことでテニスプレーのスタイル自体もね、はい、世代交代といいますか変わってきたというふうに言われますよね。そうですね、やはりサービス&ボレーからストロークの時代、はい、で最近やっぱりもうプレーがすごく複雑になってきましたよね、ストロークありボレーありという感じでね、もう一つとやっぱり僕VTR なんかでもうやめちゃって、まあ、この試合最後だったんですけど、よく彼らなんかね、もうやめたと言いながら何回も来るでしょ、ボルグもねやっぱりやめたって言ってほしいですね、また試合に戻るって言ってほしいですね。そうですね、残念ですよ、本当に。でもジュニアの育成っておっしゃってましたけどね、本当に第2第3のボルグ育てて、ぜひ伊沢さんのところへねまた挑戦っていうのもはい、と思いますけど、はい、さてここでテニス好きの人には朗報なんですが、はい、友達に差をつけたい君、今一つゲームに勝てない君、女の子にモテない君、私じゃないです、まあ、私も含めてですけどね、この特集を見ればバッチリ OK という企画、予告編です、どうぞ。制作会長、5月21日夜放送お楽しみにということなんですが、はいはいはい、ね、村上龍さんとかね、大熊君、そしてね京子ちゃんもね、プレーをしてますから、これを 見逃したらテニスは上手くなりませんからね。一人だけ見ともないの映ってましたさてここでプレゼントなんですが、はいはい、ボルグとマッケンローのサイン色紙をですね、10名の方にプレゼントしようということなんですね。2人が1枚の色紙に書いてあるというのは貴重ですよね。すごい貴重です、本当に。ご希望の方はですね、今出ています宛先までおはがきでお寄せください。番組の感想も一緒に書いてもらえると嬉しいなと思いますね。はい、さて、まで取ってしまうコロナウェザーエアクリーンエアコン、うちではコロナコロナウェザーエアクリーンエアコン、コロナ